バッテリー2つある。40分は 1本目でいけるから2本目ので2時間40分はいける。それでどうせ帰って汚いところを切り取るやつ。でかいの来た。みんな一斉にこっちに寄りはった。まさかこの角度とは思わなかった。よし。もうやっぱ持ってした方がやっぱり取りやすい。自由に動かせるし。おお、綺麗綺麗。追いかけれるし、到着したらあかん。直した。何の分析ですか？それで見えたわ。あ、スズメ。これ持ってかなあかん。持ってる。あっちが見えへんねんけど。いや。
こでも音迫力増ってんの。この間のお風呂で音だけじゃ聞こえんかったことを比べる考えると。どうなん？嘘。でも出た。どこにおるの？任すとき任す。なんかこのカードがなんか早速。ゆっくり感動した。書いてる通りやったやん、ガイドに。高い位置に上がる。うわ、ほとんど見えます。意外な穴場。人の入りも言うてた通り、こんだけギリギリに来ても余裕やったやん。おお、すごいことになってる。変わった。その代わりこれちゃんと当てたから枝豆ってB さんやったら B さんって言ってもゆかりの始まった。